来たぜ。これ過去一でかいかも。腕がやばい。さあ今日は釣るぞ。表。スローか。カンパチのありがとう。ありがとう。
この辺りからブリがいるはず。来たぜ。来るね。おっとでかいこれ。でかいぞ。わからんけどさっきよりはでかいな。お、負けへんぞ。おお、あ、これでかいな。おお、ブリか。ちょっと待てよ。おお、ラインが負けてないな。さあ上がってこい。あ、これは強いな。これ過去一でかいかも。腕がやばい。お、何これ。
てやけど高すぎる。うわー、入らへん。腕やばい。ちょっと待って、めっちゃでかいよ。うわ、やばいなこれ。これ過去一かもしれん。腕やば。腕何回こうした？きっつこれ。やば。これはやばいな。これはやばいな。うわ、これすげえかっこいい。これは何メーターいったかな。メーターいったか。カヤックの幅超えやからブリぐらいと。よっしゃ、ありがとう。 TG ベイトトロピカルカラーでいくわ。なんかすっごいいい反応来てるぞ。来た。うん。なんでこれ。お、青もんじゃないな。
おお、旗か。入れるか。いけるか。誰だ。よいしょ。氷かな。すごいな、でっかいなこれ。この上に乗せたらあかんの？どこ？換気扇の上に。ああ、無理やろ。ちょっと斜めで、なんか落とすよね。鱗いっぱい出てきちゃう。ちょっとなんかすごい。置く場所がない。これいる？うわまだまし？ーえぐー大将よ。たばこっちが終わらしてもうて。もう頭こっちだ。よいいよ綺麗。あ、うちはこれ取った？